東京の日本橋小網町に隠居所を新築した猿大商人から依頼されて作曲したものです。前半はこの家の祝賀の宴会を神々の宴と重ね合わせ、七福神を一人一人登場させてその神徳をたたえ、後半は日本橋周辺の地名を織り込んで当時日本一の繁栄を謳歌した町の華やかな様子を歌い、合わせてこの家の松代までの繁盛を祝福しています。山田流奏曲の琴歌と富本武前の浄瑠璃を掛け合いとした華やかでスケールの大きい曲です。出演は浄瑠璃こと山室陽子、琴歌、羽賀行幸、三弦、山本光泉。